皆さんこんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのデンジン・ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CGA に関する1週間のニュースをお送りします。ではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は弥勒の菩薩の大乗将軍評論について法話を行いました。ダライラマ法王は COP26 に寄せてメッセージを送りました。5年間の刑期後、老年のチベット人僧侶は釈放されました。著名なチベット支援者が死去し、ダライラマ法王と CTA は哀悼の意を表しました。第4回ジャネーブフォーラムでベンジェンラーマ11世の問題が取り上げられました。退任の日にあたり、チャンパチリン氏に爵位を授与されました。ケルサン・ギャンゼン大王は台湾のモンゴルチベット映画祭2021に出席しました。メキシコ出身のチベット MX は中国の圧政下で亡くなったチベット人を追悼して死者の日の祭壇を設置しました。ダライラマ法王は11月4日木曜日、ロシアの仏教徒の要請に応じて2日間にわたって弥勒菩薩の大乗将軍評論について法話を行いました。このオンライン法話に先立って法王は仏教学の分野におけるチベットとモンゴルの歴史的関係を振り返り、チベットの僧院、特にゴマン僧院では多くの有名なモンゴル人の学僧が学んだことに触れました。法王は自身の少年時代の経験としては、ヌルプソニ氏というモンゴル人学者から理論的な討論の概念を教えられたことを忍びながら、チベット人とモンゴル人が実践している仏教の特徴としては、理論的な討論の文化を共有していることを指摘しました。ダライラマ法王は10月31日日曜日、スコットランドで始まった国連最大の気候変動サミットである COP26 にあたり、チベットの生態系にさらなる注意を払うように強調しました。また法王はこの地球を急激な気候変動や地球温暖化から守るには一人一人が責任を持つことが重要だとする公式文書によるメッセージも公表しました。現在会場のこの会合に出席するため、チベットを代表してチベット人の環境保護活動の団体 COP26 チームチベットがグラスゴーに滞在しております。彼らは著名人や参加者らにチベットのための5つのアクションというリーフレットを手渡しました。このリーフレットは世界規模でチベット高原の生態系の重要性を認知し、世界的な気候変動の重要なトピックとして含めることの重要性を訴えています。NGO フリーチベットによりますと、中国当局は2021年8月、アバ県のダンドル即山僧院の僧侶ゲンドゥン・ダクバ氏を5年間の刑期後に釈放しました。2015年8月24日、中国当局の武装警察が僧院を襲撃した後、ゲンドゥン氏は逮捕され、1年間にわたり恣意的に拘束されました。その後、2015年に中国政府によるアバ県がバルマ村の統治承認に対しては、チベットの遊牧民が行った平和的な抗議活動について分離主義を扇動した、そして亡命中のチベット人と情報を共有したという罪で起訴されました。彼は法で代理人を立てられないなど、いかなる法的権利を与えられないまま、秘密裁判により違法に5年間の懲役刑を宣告されました。また情報筋によれば、彼は釈放後体調不良のため病院へ搬送されたということです。ダライラマ法王および CTA はアロンベック博士、フラテリック・R・ハイト・チェンバス氏、シリ GS バリ氏の死に哀悼の意を表しました。アロンベック博士はアメリカ人の精神科医で法王の友人でもありました。彼は11月1日月曜日に寝るように亡くなりました。100歳でした。
一方では通称力として知られるフラデリック・ R ・ハイト・チェンバース氏は1960年代から長年にわたりチベットを支援し、チベットのための闘争に多くの時間を費やしてきました。10月31日日曜日、ロンドンのセント・トーマス病院で77歳で逝去されました。まだヒマチャル・プラデシュの議会幹部であり、同州のチベット人コミュニティを熱心に支援してきたシュリ・G.S. バリ氏は10月29日金曜日に67歳で亡くなりました。第17期チベット亡命議会の議長であるケンボ・ソナム・テンペル氏は NBA ボストン・シェルティック所属のエルナス・カンデル選手のチベット大義へのかけがえのないサポートに対してチベット人を代表して謝意を表明し、今後も断続的な支援をお願いしました。My message to the Chinese government is free Tibet. Tibet belongs to Tibetans. I'm here to add my voice and speak out about what is happening in Tibet. Under the Chinese government's brutal rule, Tibetan people's basic rights and freedoms are non-existent. They are not allowed to study and learn their language and culture freely. CTA のペンバージリン主席大臣は11月1日月曜日に開催された第4回ジャネーブフォーラムでは、中国政府がバンチェンラマ11世を拉致した真の理由というのは、次のダライラマ法王15世を強制的に選出するためであると述べました。会合の最終日では、連れ去られたチベットの少年バンチェンラマ11世言論主義にはというスペシャルパネルディスカッションが開催されました。アメリカなど各国の政府がダライラマ15世を承認することの重要性を強調する決議を行っていることをペンバーズリン主席大臣は付け加えました。時代ダライラマの問題はベンチェンラマ問題と深く関係しているものです。登壇者はベンチェンラマ11世のケースに懸念を表明し、彼の叱責は個人の権利侵害であるだけではなく、チベット人民の文化的かつ集団的な権利の侵害でもあると説明しました。またベンチェンラマを釈放するよう中国側に要求するように国連や世界のリーダーたちに対して訴えかけました。今年のフォーラムでは中国による経済的、社会的、文化的権利の侵害を主なテーマとして焦点を当てました。中国共産党の支配下にある地域での人権現状を監視かつ評価し、中国のプロパガンダに対抗して悪化しつつある人権の歴史を改善していくように中国に要求するために、人権専門家、弁護士、学者、社会活動家、政府関係者、外交官、シンクタンク、市民グループ、そして被害者グループを含むさまざまな団体が参加しました。フォーラムの2日目、マイケル・ワン・ワルト・プラーク博士はチベットブリーフ27名20と題された最新の著書について語り、彼の研究の結果、歴史的にチベットが中国の一部であったことはないと述べました。しかしそれはチベットとモンゴリア、満州とは関係がなかったと意味するものではないと明らかにしました。2日間に及ぶジャネーブフォーラム2021は、チベット事務局ジャネーブと CTA の情報国際関係省が共同で開催しました。このフォーラムは中国の人権と宗教の自由に焦点を当てた組織や専門家のネットワークを構築し、中国の人権に関する記録に意義を例え、改善するための取り組みを連携して展開していくことを目的としています。まだ中国共産党の支配下にある遠く離れた場所での人権記録の悪化については、主流メディアの注目を集め、公共の場で議論されるようになることを期待しております。フォーラムの後、11月3日水曜日、ペンバーズリン主席大臣はジャネーブの国連人権合同弁務官事務所の高官らと面会しました。また、米国国連代表部などの国際機構の臨時代理大使であるベンジャミン・ W ・モーリング氏とも面会しました。なお、大臣は10月30日土曜日、
ロベルト・ランビ下院議員、ミラノのチベット支援団体のメンバーら、ゲフェリン仏教研究所のチベット人コミュニティとも面会していました。ペンバツリン出席大臣はフォーラムに先立ってローマで開催された対中政策に関する列国議会連盟の会議に出席し、各国のリーダーたちと共に中国の偽善について話し、10月29日金曜日にはチベット人、ウイグル人、香港人、そして台湾人に対する中国の違法行為を厳しく批判しました。大臣はさらにイタリア下院議会のチベットのための議員連盟に招待され講演しました。中国による南シナ海、インド国境や台湾での侵略行為、そしていじめのような行為を強調しました。10月29日金曜日、インターナショナルキャンペーン・フォー・ティベットヨーロッパの常務理事、ツェリン・ジャンパ氏がオランダ王国からナイトの職員にあたるオレニア・ナサウ勲章を授与されました。チベット人では初めてのことです。この勲章はツェリン氏の退任記念リセプションではユトレヒト市長のシャロン・ディクスマー氏から授与されました。ナイトの爵位はオランダで最も権威のある勲章の一つで、オランダ社会に多大な貢献をした市民に対して授与されるものであり、オランダ政府の最高レベルから授与されます。チベット事務所台湾のゲルサン・ギャルゼン大王は10月29日金曜日、台湾文化省が開催したモンゴルチベット映画祭2021の海外式に出席しました。この映画祭は台北、台中、高雄の3都市で10月29日から11月11日まで開催されました。11月1日月曜日、メキシコ出身のチベット支援団体チベット MX はチベットへの侵攻や弁護以後、中国共産党に殺害されたチベット人を追悼して死者の日の祭壇を設置しました。死者の日とはメキシコ社会にとって重要な祭日です。この祭壇はメキシコ政府の沈黙に対抗するため、まだチベットでの残忍な人権侵害について人々に知らせるために、毎年メキシコシティの外務省のビルの前に設置されています。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次回会いましょう。良い週末お過ごしください。